5分前、ちょっと早めに。いや、こんばんは。ようこそ。大変な中。ありがとうございます。安心してご利用いただけるお店ですので。今日Facebook にちゃんと認証店のフラッグの写真をあげましたのでね。でもなんかね、ちょっといつになるのかなという感じもいたしますけども、はい、では1曲目、ちょっとまあね、元気よくいきたいなと思いますので、じゃあ、パーリーシャルからお願いします。はい。今日はですね、インスタグラムと、ツイキャスで今、配信を同時にしております。ね、で、大体30分ぐらいは配信のね、映像をお届けしたいと思いますけれども、はい、じゃあ次曲いきますか。はい、はい、行きましょう。次は何かな。何かな。ティバローズかな。次だ。何でもいいですよ。いや、なんで。じゃあ順番に行きましょう。順番に行きましょう。順番に。はい。カップはお願いします。カップはこれでしょ。iPad で。iPad ね。ってこれ。カップはの裏にはあれか。カップはの裏には写真の方ですね。僕もお願いします、シャトルちゃん。
あいやー。違い出しますか？後でしょうかな。なんで今のなんかね。あいやらーっていう歌い出しいっぱいあるんですよ。か？風車しながら多分ね、今ぐらい見ましょうね。はい。来てるけど見れないんだね。ね、はい、ありがとうございます。ツイキャスの中いただけるのかな。ありがとうございます。
やっと雨も雨ましてやみまして、日が照ってくると今度は暑いなという感じになってきますね。雨の被害大丈夫でしたでしょうかね。忙しかったんじゃないですか、皆さん。ひどかったんですよね。はい、じゃあ、さっきのっていうのかな。さっきの今の曲思い出したね、今の曲なんていうキモフラです。キモフラね。あら先生がいつもですね、配信で歌われるんですね。いけるよ、さっきのやつ、大丈夫です。はい、じゃあ行きましょう。あやらごいよえけらぬをかうわあれあれかうまかるかるまかる
ありがとうございます。見にくいね、これ見るとね。これだろうね。でもこれはね、ないとダメなんですね。やっちゃダメだ。認証店ですからね。認証店ですからね。はい、ありがとうございます。さあ、では、ミキさんからいきましょうかね。うん。何が出てくるかな。何が出てくるかな。じゃあ、早いのいきましょう。はい、じゃあ、パパリナラキラいきましょうか。調子乗りました。なんかみたいな早かもな分かるんですよね。はい、じゃあゆっくりしたのいきますか。早いがどんぐらい早いかもね、あるしね。可能な切り替え、あ、そうね、やりましょうか。どこだった？はい。聞き覚えのあるメロディーですね。
分かりやすいですもんね、メロディーがね、すごくね。これは灘そうそうとはちょっと歌詞の意味はやっぱりね違うと思うんですね。もう、作詞という感じでしょうね、ハワイ語作詞ですね。家族のことを歌ったところだけはね一緒かなと思いますけどね。はい、では、次行きましょうね。そろそろ続きやすが切れるかもしれませんね。じゃあ、花ネームをいきましょうか。花ネーム入れてたっけ？入れてますね。で、これで、ツイキャスのご覧の方はすいません、最後の曲でございます。「
ご覧の皆様どうもありがとうございました。ここでお別れでございます。またご案内いたします。